さあ、いよいよ12月31日最終日の夜、朝かな、最終日前日の夜からスタートか。はい、間に合うんでしょうかね、12月31日中に。この動画が20分ぐらいだったらギリギリ間に合うかな。編集してたらもう間に合わないね。なんかサクッと終わるような気もする。確か最終日はどうだったかな、あんま覚えてないな。今紅白やってますね。テレビで紅白やってた。玉置浩二が田園歌ってた。行くぞ行くぞ。トラッキングは外れた。あ、戻った。トラッキング調子がね。白髪の玉置浩二が田園歌ってた。田園結構お箱なんですよね、アザラシ実は。実はね。君がいるんだ。あ、歌覚えてない今夜、今晩11時半にテレビ塔の前にいるから、よかったら来てほしいんだ。はあ、わかりました。私に考える時間をください。石ころを蹴飛ばし夕日になりた僕、ああ夜空見上げて頬杖つくあの子、あれ一時期めっちゃなんか家にアルバムあったからめっちゃ聴いてたことが玉置浩二。もうこれすぐ終わるじゃん。ありゃーありゃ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 。玉置浩二のこととか言ってる場合じゃないんだよ。そう、この効果、今回の紅白の司会がさ、大泉洋でさ、もう大泉洋めっちゃ好きなんですよ。大泉洋っていうか、まあ水曜どうでしょうが好きだったっていうのなんですけど、これも北海道だよね。熱い北海道まみれの年末を送ってる。やっぱね、親も言ってましたよ。今年の紅白は大泉がいいって。大泉だから聞きやすいって。だ、わかる。まあ、大泉洋ぐらいになってくるとね、片田舎の大学生がさ、今や紅白のね、紅白の総合司会を、総合司会なのかどうか知らないけど、紅白の司会してるってすごいよな。すごいことよ。うん、大泉洋という存在は。まあ、大泉洋よりもすごいのは安健とかなんだけどね。すごいっていうのは何だろうな。勇者のパーティーの一般人みたいな人が、普通にこう、めっちゃレベルが上がって強くなってるみたいな状態なのが、安健とか、戸次とかだからね。森崎リーダーも好きだけど。俺も、期待だから言ってるよ。こんなに、他の動画でそんな喋らないよ。オフィス Q のこととか、チームナックスのこととか喋らないよ。北へだからね、北海道だから言ってる。ターニャ来るだろ、来てくれるだろ。11時55分。いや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 、来ないってことはないって。ないって。くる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 。携帯はある時代だからね、まだね。あ、来てるやん。あ、めっちゃ走ってきてる。やば、かわいい。かわよ。こんばんは。やば、かわよ。ちょっと下手、ちょっと大槍足とか手加えてないな感の塗りと絵だけど、それも含めて。北海道ではこういうことやってんの、マジで。何なのこれはって思いながら、いつも何なのこれはと思いながら。ホワイトイルミネーションカウントダウン、ニューイヤーカウントダウン。うわ、かわいい。そこでしたらめっちゃ目立つぞ。めっちゃ目立つぞ、そこでしたら。みんながディスプレイ見てるのに、そこでしたら。そこでしたらちょっと。ちょっとどうでしょうか。ちょっとどうだろうな。目立ちすぎるんじゃないかって思うけど。まあ、ターニャだったらカッコつくかな。ターニャだから。金髪白人の美少女だから絵になるかもしれん。ギリ。ギリ許される。これが、相田めぐみとかだったら、半分犯罪やぞってなる。半分犯罪やぞってなること浮き合い。グーショボ 3D 大通り公園。
グーショボ 3D がまたいい味出してますね。どんな味だよ。あーもうエンディングだ。わざわざ今日に撮っとかなくてよかったかもしれないねって思うぐらいだけど、千葉サイコ広橋、なんて読むんだっけ、貝かな、広橋結構有名だよね。坂本真由、南尾美、榊原涼子、川澄彩子、豊口恵美、大谷育英、相田恵美がな、行きたかったよな。なほんとそうそうたる声優陣だよな。関智一とかまでいる。バーチャルホラーサウンド、サブゲーム、ロシア語協力はモズゴボイセルゲイとモロズオクサーナ、この二人だけでさターニャのせいでこの二人が呼ばれている。企画原作総合プロデュースを拾い王子、キャラクターデザインをノッチ過去レッド、キャラクターデザインノッチなんだよな。大槍アシトさんだと思ってるんですけどね、大槍アシト先生だと思ってるんですけどね。だなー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 なな、春と夏が一緒、春と夏が一緒だっけ、秋と春、黒い始まる手のひらの雪、長えな、ホタテいっぱい、毛ガニいっぱい、こう少し遊びに行こうだったかな、いたえ、歌ってんじゃないよ。ペイント監視多いな、こんな人いるもんかな、いるもんかな、こんだけいたからさ、結構塗りでなんかムラが出そうだよね、人によってね。レッドカンパニーとかって今もあるのかな、桜大戦のスマホゲームとか出てるけど、レッドカンパニーとか桜大戦作ってたんですけど、作ってたって言っていいのかな、あまり関係よくわかんないけどさ、あの桜大戦のスマホゲームとか、フェイト GO で悪名高いデイライトワークスが作ってるけどさ、レッドカンパニーとか関わらないのかな、全然なんか桜大戦色のない桜大戦のスマホで、アザレスさんがっかりですよ、あのスマホゲーム。なんか昔は昔のゲームの良さっていうか、まあ、昔の人たちも全力でこのゲームを作ってたと思うから、今のゲームは技術は上がってるけど、果たして熱はどうなのかなとかってあったりするよね。すごい熱量で多分ゲーム作ってるから、やっぱそれはそれでなんか組むべきところがあるというか、あると思うんですよ。北へは本当になんか北海道への愛がすごいから、それは好きになるよっていう、北海道も好きになるしね、北へも好きになるし、坂本真也も好きになってしまうんですね。挿入歌すげえ、北へって曲のがオープニングですけど、フォーシーズンズって全員が歌ってるからね。で、恋のダンス、夏の思い出、スイートドリーム、魔法にかける、かける魔法にかける魔法、ダイナマイトが5万トン、タイトに退屈という鬱などなどなど、これ飛ばせないのかな、スタートボタン飛ばせるとかないかな。雪は上から下に行くけど、アザラシの周りをふわふわ行ってる泡は上に向かって上がるから、上と下がこうなんかこういい感じだねいい感じだねとしか言えない。この泡もな、もうちょっとちゃんとした泡にしたいんですけどね、やり方がよくわかんないんだよ、全部我流だから。こんな綺麗な雪みたいな感じの泡にしたい。いや、取材協力がもうそうそうたるメンツだよね。北海道のいろんな観光地の名前が。寿司どころ備前、全日空、大正館、定線ホーム、東芝、シンクラヤ、パーラートップス、函館市交通館、交通局、函館市写真歴史館、ビッグラン北海道、ファーム富田、ベイ函館、北海道空港、丸駒温泉、歩けなかった。あーすごいザ・ネイチャー・ディスカバリー、刺身専門店ヤンシュー酒場、魚場、札幌たぬき工事商店街振興
組合、組合。新フラノプリンスホテル、すがいエンターテインメント、すすきのクラブ、キュービック、多目的スペースアウンドホール、DDI ポケットデイバグループ、DDI、KDDI の前身かな。北竜町ひまわり祭り実行委員会、北海道物産センター夕張店、ボルボカーズジャパン、ボルボとかいつ出てきたんだ、マルコー前川商店、メルセデスベンツ日本、いつメルセデスベンツが出てきたんだ。あ、なんか車、椎名カオルさんが車乗ってた気がするな。あれ、あの車とかベンツとかだったりしたのかな。あるよね、後日談が。普通あるよね。普通あるよね。幸せなキスをして終了じゃないと思うんだが。まさか。あ幸せなキスをして終了だった。あれ、こんな感じの雑誌さでしたっけ。はい。でも、尻切れトンボ感は否めないけど。否めないけど。北へ。ターニャルートでございました。一応、あの、アルバムみたいなの見て終わるか。一応ね。待ちに待った最終日がこれで良かったんだろうかと。エンディング、後日談みたいになってます。え ?50% しか埋まってない。大丈夫かこれ。やば。しょぼしょぼプレイになったかもしれない。もしも抜けがあるんだったら、また後日やるかもしれないです。動画にするかも。しないかも。って感じでね。期待、ホワイトイルミネーション。冬編でした。夏よりもなんか、唐突に終わってしまった感じがしたけども。まあ、こんな感じで。また、気が向いたら、別のキャラの攻略とか、ターニャの残ってる部分とか、フォトメモリーズとかあったりするんでね、気が向いたらやっていこうと思います。ってことで、皆さん2021年良い年にしていきましょう。期待が出てからもうね、20年、もう何年かこのゲームをやったらもう四半世紀とかにもなるっていうのは恐ろしいけどね、まあ、とりあえず2021年をね、コロナに負けないいい年にしていきましょう。ほんなまた。